こんにちは、スタイリストの大山俊です。今回の動画では、8月の大人の手抜きコーデというテーマで、皆さんにですね、具体的に3つのコーディネートを提案してみたいなというふうに思っています。まあ、暑いですよね。まあ、こんなに暑いとですね、さすがにおしゃれのことを考える余裕がそんなに持てないかなと思うんですね。まあ、僕自身もそうで、結構ですね、毎朝適当にパパッと着込んで出かけてしまうわけなんですが、まあ、そういう男性も多いかなと思うので、まあ、今回はですね、なるべく簡単に手抜きをしながら、なおかつですね、最低限の着こなし、まあ、75点ぐらいの着こなしが目指せたらいいなということで、皆さんにですね、コーディネートを提案してみたいなというふうに思っています。まあ、どれもですね、アイテムを揃えて、あとは着るだけという形で、秋冬に比べるとですね、だいぶコーディネートは簡単かなと思うんですね。というのも、夏というのはそんなに重ね着をする必要はないので、アイテム自体がそこそこ良いものが揃ってしまえば、あとはですね、組み合わせ自体は簡単かなと思うので、それぞれのパーツにどんなものを使っているのかは、こちらの動画の下の概要欄にいくつかですね、事例を出しておきますので、そちらを参考しながらですね、夏の着こなしをなるべく手抜きをしながらですね、皆さんには楽しんでいただければなというふうに思っています。こちらのチャンネルでは、大人男性に向けてメンズファッションの基本をですね、なるべく分かりやすく解説をしています。もう少し中級者向けのアイテムですとかコーディネート、あとはですね、皆さんからのご質問にバンバンお答えしているですね、僕の YouTube のメンバーシップチャンネルというものもありますので、気になる方はですね、こちらの動画の下の概要欄にリンクを貼っておきますので、そちらの方からチェックをしていただければなというふうに思っています。それでは早速いってみましょう。はい、ということで早速ですね、一つ目のコーディネートから解説したいなと思ってるんですが、こちらはですね、T シャツを主軸とした着こなしになっています。まず上半身なんですが、少しゆったりめのですね、無地 T シャツですね。これは今季ユナイテッドアローズで買ったものなんですが、まあブルーの中でもちょっと明るめのものですね。まあライトブルーと呼んだらいいのかなと思うんですが、こういった綺麗な色味のものがですね、個人的に今季は気に入ってよく着ています。そしてボトムスに関しては、もうこれは定番のクロスラックスですね。まあこれは今から2、3年ぐらい前ですね、ユナイテッドアローズに購入したもので、まあ少しももま周りにはゆとりがありますが、膝から下にかけてはテーパードが効いていて、少し細くなっていくようなシルエットになっています。まあ、こんな形で T シャツを主軸としたスタイルをですね、僕ら大人世代が着こなすときに、まあ、いくつか問題点があって、まずはですね、 T シャツというアイテムが結構カジュアルなので、これに短パンを合わせてしまうと、やっぱりですね、30代中頃ぐらいまではなんとか似合うんですが、なかなかですね、30代後半から40代以降の方は似合いづらいというところがあるかなと思うので、 T シャツを着た場合にはですね、ボトムスはこういったブラック系のスラックスで引き締めてあげると、僕ら世代でもですね、 T シャツがかなり似合いやすいかなというふうに思っています。あともう一つですね、 T シャツの難しいところは、シンプルすぎてですね、なかなかおしゃれに見えづらいというところなんですね。その点に関しては、 T シャツの色で工夫をしてあげるのが、僕はバランスがいいかなというふうに思っています。まあ、今回着てるのはこういったライトブルーで、色自体にちょっとインパクトがあって綺麗な色合いですよね。こういったものを着ていただければ、まあ、カジュアルで素っ気なく見える T シャツスタイルも、ちょっと綺麗な感じが出しやすいかなというふうに思っています。まあ、こういった綺麗な色味の T シャツってなかなかですね、見つけるのが難しいんですが、まあ、こういったユナイテッドアローズでももちろんありますし、身近なところで言うとユニクロ U のエアリズムですね。まあ、以前にもご紹介しましたが、こういったオリーブだとかネイビーですね、結構このあたりは濃い色なんですけども、ブラックに比べるとちょっと鮮やかなブルー系で綺麗ですし、オリーブもですね、なんかダークグリーンっぽい感じですごく差し色として綺麗なので、 T シャツ1枚で主役にするのであれば、少し綺麗な色合いというところを意識してみると、僕ら世代の T シャツスタイルもですね、退屈すぎずになおかつ綺麗感も漂うかなと思うので、ぜひ皆さんもですね、トライをしていただければなというふうに思っています。そして靴なんですけども、ボトムスがちょっとブラックで重たいので、今回はですね、白系のレザースニーカーを合わせましたが、これはですね、他のモードも全然良くて、まあ、グルカサンダルだとか、あとはテバのサンダルだとか、あとはリビエラだとか、そういったものでも合うので、まあ、コーディネートに合わせながらですね、いろいろ楽しんでいただければなと思っています。まあ、こういった T シャツスタイルは夏には必須なので、今年はぜひですね、綺麗色の T シャツというところにトライしながら、ぜひこの着こなしを楽しんでいただければなというふうに思っています。はい、続いて2つ目のコーディネートなんですが、今度はですね、上半身に半袖のオープンカラーシャツを使った着こなしなんですね。まあ、こういったアイテムに関しては7月のコーディネートでもですね、トライをしてみたわけなんですが、
今回はですね、ちょっと新しく買ったものがありまして、それを皆さんにご紹介したいなと思うんですが、これはですねアロハシャツなんですね。まあ、こういったオープンカラーシャツというとやっぱりですねアロハシャツだとかボーリングシャツみたいなイメージが強いかなと思うんですが、最近はですね無地単色のものが増えてるんですね。その中でこういったですねアロハシャツというものもですねたまに出ていまして、こちらはですねブラックベースで、そこにですねブルーとかグリーンのちょっとしたこう植物がですねあしらわれているような柄になってるんですが、これがですねなかなかギリギリでおしゃれに見えるかやからに見えるかですねギリギリのラインなんですが、個人的にはこういったトライもですねたまには取り入れてみるのもいいのかなというふうに思っています。まあアロハシャツというのはですね失敗するとものすごくですねおじさんっぽく見えるんですが、まあダークトーンであれば意外と使いやすかったりするので、ちょっとトレンド感を楽しみたい方にはおすすめかなというふうに思っています。これはですね今期のビューティー&ユースのものなんですが、なかなかですねこういった色合いのものは多くないので皆さんにもおすすめかなと思います。ただですね万人受けするものだとか誰もが似合うものではないので、こういったオープンカラーシャツを着るのであれば、まあ、今年結構ですね個人的には気に入っているのはこのグリーンレベルのダークグリーンのですねオープンカラーシャツですね。まあこういったものの方が明らかにですね使いやすいかなと思うので、ちょっとアロハシャツは難しいかなという方はですねこういったものを合わせてもらうか、もしくはユニクロのオープンカラーシャツでもいいかなと思うので、ぜひですね T シャツ1枚だけのスタイルではなくてオープンカラーシャツを使った着こなしもですね皆さんには楽しんでいただきたいなというふうに思っています。で内側に着ているのは白 T シャツですね。まあ、ここをですねサラダの上に着ているようにですね肌を覗かせている方も少なくないんですが、なかなか僕ら世代だとですねセクシーに見えすぎてしまうので、白 T シャツを覗かせてあげるぐらいがバランスがいいかなというふうに思っています。でボトムスに関してはですねやっぱりこれまたブラックのスラックスが使いやすいですね。まあ、個人的にはですねこれに短パンを合わせることも少なくないんですが、やっぱりリゾート感あふれる感じなので旅行とかに行くのであればいいかなと思うんですが、普段使いであればこういった黒系のスラックスが使いやすいかなと思います。ユニクロのスマートアンクルパンツで十分代用できるかなと思うので、そういったものを合わせていただければなというふうに思っています。そして足元見えてなくて恐縮なんですが、まあ、GU のですねグルカサンダルを合わせて少しですね綺麗な中にもカジュアル感を出すようにしています。これまたですね先ほどの白レザースニーカーとかでもいいので、まあ、着こなしはですね皆さんの手持ちのものでバランスを取ってもらえればなと思ってるんですが、オープンカラーシャツですね、なかなかこれは新鮮な感じです。僕は無地のものを着ることが圧倒的に多いので、こういったですねアロハシャツというのは初めてなんですが、買った瞬間はですねあこれダメだなと思ったんですね。ちょっと違和感が強いなと思って返品しようかなと思ったんですが、まあ、せっかくなので何度か着て馴染ませようかなと思ったんですが、まあ、2、3回ですね試着とかしていろんなコーディネートを考えているうちに少しずつ目が慣れてきて、今では個人的には結構気に入っています。まあ、そんな形で最初は見慣れなかったものもですね何回か着ることで少しずつですね感覚ですとか目が慣れることもあるかなと思うので、ぜひ皆さんもですねまずは試着からでもいいかなと思うので、こういったちょっと冒険的なアイテムにもトライをしてみていただければなというふうに思っています。はい、ということでラスト3点目なんですけども、今度はですね休日に外で存分に遊びたい方向けの着こなしなんですが、半袖短パンのセットアップの着こなしになってますね。これはですね今期のグリーンレーベルとダイワとのコラボレーションのラインのものなんですが、まあ、シャカシャカ素材で普通の T シャツに比べるとシャリ感があるような素材になっていまして、短パンもですね同じ素材感でブラックで統一することで半袖短パンというカジュアルな着こなしなんですが、ちょっとですね綺麗めな雰囲気が漂いやすいかなというふうに思っています。まあ、それで言ってもかなりカジュアルなので、まあ、着れるのは30代中頃から後半ぐらいの方かなと思うんですね。まあ、40代以降の方だとちょっとカジュアルすぎるかなと思うので、そういう場合はですね短パンをロング丈のパンツに変えてもらうのもいいかなというふうに思っています。ただですねこういったカジュアルな着こなしも全身をモノトーンで構成することでそこまでカジュアルすぎないかなと思うんですね。ちょっと足元は見えていないんですが、こういった着こなしなのでちょっと軽快にですねナイキのエアリフトですね、今季は結構トレンドになっていて様々なショップでも取り扱いがあるんですが、こういったものもですねデザインはカジュアルなんですが色合いはシックにまとめるとバランスがいいのかなというふうに思っています。あとはこういった帽子ですね、帽子も今回はですねノースフェイスのブリマーハットというものを
合わせているんですが、これもモノトーンの構成なので、まあ、全身そこまでですね色を多く使わないことで最低限の小綺麗さは漂わせるようにしています。まあ、こういったハットがあることで一つですね着こなしのアクセントにもなるので、まあ、退屈すぎないような見た目にするためにも一個加えてあげるのもいいかなというふうに思っています。僕はですね休みの日公園で子供たちと遊ぶときにはこういった着こなしを楽しむことが多くて、あとは日差しが眩しいのでこういったサングラスですねもかけながら歩いてるわけなんですが、結構いかついですね。まあ、ちょっとこれは客観的に見ると怖い感じはしますが、まあ、このような着こなしもですねぜひ皆さんもですね頭の片隅に置いていただければなというふうに思っています。まあ、僕自身もですねこういったカジュアルな着こなしというのは、まあ、ずっと着れるわけではないかなと思うんですね。あと 2,3 年ぐらいかなと思うんですが、こういったラフなコーディネートも楽しめると着こなしの幅というものもですね出せるかなと思うので、ぜひ頭の片隅に置いていただければなと思っています。はい、ということで今回の動画では夏の大人の手抜きコーデということで皆さんにですね具体的に3つのコーディネートをご紹介させていただきました。まあ、それぞれのコーディネートごとにですねちょっとしたアクセントというかトライアイテムがあったかなと思うんですね。まあ、1つ目の着こなしだと T シャツの色味ですね、ちょっと綺麗な色のライトブルーだとかダークグリーンだとか、あとはネイビーでも明るめのものだとか、こういったものを取り入れてあげると少しですねバランスが取りやすいかなと思ってますし、2つ目の着こなしだとアロハシャツですね、かなり意外性があって賛否両論あるかなと思うんですが、まあ、そういったですね柄物を楽しむというのも一つの楽しみ方のバリエーションかなというふうに思っています。まあ、ちょっと柄物が難しいかなという場合はダークグリーンのオープンカラーシャツだとか、そういったものでですね代用してもらうのもいいかなというふうに思っています。そして3つ目のコーディネートに関してはシャカシャカ素材の半袖短パンのセットアップですね。まあ、こういったものに小物でブリマーハットだとか、あとはエアリフトだとか、そういった形でアクセントを使っているんですが、これまたちょっとトレンド感のある着こなしなので誰もができるというわけではないんですが、アイテムさえ揃えてしまえば結構簡単に実現できるものなので、よかったら皆さんも参考にしていただければなというふうに思っています。これからもこちらのチャンネルでは大人の男性に向けてメンズファッションの基本をですねなるべく分かりやすく解説したいなと思ってますので、よかったらチャンネル登録の方もよろしくお願いします。また先日からですねラジオ番組をスタートさせたんですね。まあ、ボイシーというアプリで気軽にですね皆さんにラジオを聞いてもらえるような環境も整えましたので、気になる方はですねこちらの動画の下の概要欄にリンクを貼っておきますので、そちらの方からぜひ楽しんでいただければなというふうに思っています。以上スタイリストの大山俊でした。また次回の動画もお楽しみに。おしゃれ初心者から中級者へステップアップしませんか？限定動画では中級者向けのアイテム、コーディネートからライフスタイルまで発信。皆さんからのご質問のほか、無料動画では語れないスタイリストの本音もお伝えします。大山俊のメンバーシップチャンネル。